県のデジタル実装加速化プロジェクトトライアングル愛媛の一環として行われた勉強会には、会場とオンライン合わせておよそ40人の県内事業者が参加しました。勉強会は中国市場をターゲットに、ライブ配信で商品を紹介販売するライブコマースを活用するにはどうすればよいかをテーマに行われました。パネルディスカッションでは、先月実際に中国向けのライブコマースに挑戦した土井真珠の土井和則代表取締役が登壇。EC サイトへの商品登録に苦労したことや、ライブコマースによって売り上げが向上したことなどを説明すると、参加者は興味深そうに聞き入っていました。なお、このプロジェクトでは今後、県内事業者が出演する国内向けのライブコマースを今年度中に2回開催予定です。